久しぶりに指をやります。キレが悪いな。切れない。と言っとらんな。ないか。簡単ですね。着火剤使うと。よいしょ。
つまみの仕込みをやっていきます。あらあららベーコン何枚ぐらいっけ？2枚2枚ぐらい入れるか。はいどうぞ。そう立派ねこれ。ステールはまた歌よし。そしてニンニクちゃんですね。なんかゴミ箱ある。これこのまま輪切りでいいですかね。これでかすぎじゃね？半分にして輪切り。そうだね。半分でもなんかでっけえな。か。高菜摘み。これも大きいものたくさん4本ぐらいかな。よいしょ。こいつは種をもうはいペペロンチーノの具それではねラムチョップこいつを今日は網焼きにします。ラムチョップのローストできました。食べよう。ではいただきます。おー、いい感じに焼けとる。さあ次はいよいよ大人のペペロンチーノいきますよ。さっきのこれ
鷹の爪やね。そう、買いましたよ。大人のペペロンチーノ。よかった。もうちょっとオリーブです。オリーブ油足します。絡めてるからね、油。サブリーナが混ぜてます。混ぜ混ぜ。はい、ペペロンチーノ完成。見えるかな。完成。いただきます。音なの。あら、ひどい。相当外辛いですね。パスタ第2弾。ちょっとね。はいはい、ここで醤油とバター投入。バター醤油。これは絶対うまい。第2弾。ただのバター醤油。バター醤油パスタ。でもこれ結構うまいと思いますよ。いや、結構うまい。なんやろ。これ混ぜよう。混ぜて新たな料理。おいしい。うまっ。たっけー。やっぱ焚き火はいいな。なんか下半身がもう半身浴みたいな感じ。何時今？ 6時20分。ああ、6時過ぎには日が落ちるんだな。
し撮影止めよう。それではありがとうございました。